和田がつく駅、どの都道府県にあるでしょう。問題は全部で19問あります。それでは始めましょう。動画を最後まで見ていただきありがとうございます。どのくらい正解できたかコメント、動画の高評価をいただけるととても嬉しいです。駅や路線の豆知識情報もコメントお待ちしております。また次回のえいたびでお会いしましょう。